第5レースです。第5レースメイクデビュー東京、2歳新馬です。牝馬限定戦、芝コース1600m、初出走の14頭の登場です。1番タイラント、ビクトアール・ピサノ3、馬体重422kg、全馬初出走です。津村昭秀54kg。 2番ハクサンミューズ、ハクサンムーンの子446kg、長野竹蔵53kg。 3番ムズーメイメイ、リアルインパクト3、456kg、クリストフ・ルメール54kg。 4番トワイライトレディ、ハービンジャーの3、420kg、丸田京介54kg。 5番カノンちゃん、ポパノリッキーの3、450kg、コアタタクヤ54kg。6番スペルキャスター、ロードカナロア3、452kg、横山和夫54kg。7番西野トレンディ、ミッキーアイル3、490kg、田辺博信54kg。8番ヒラトミッチー、ゴールドシップ3、440kg、大野拓也54kg。9番ジューンリリー、フザワールドの3、458kg、松岡雅美54kg。10番当選ダリア、里のダイヤモンドの3、430kg、北村博54kg。11番ミハルンルン、父は栄新光、452kg、田中勝春54kg。12番ハリケーンリッチ、リアルスティールの3、428kg、横山武史54kg。13番ベニエ、ダンカーク3、458kg、野中雄太郎54kg。14番サトノクレア、ロードカナロア3、410kg、ホリードイル54kg です。デビューを迎えました14頭によります東京競馬第5競走メイクデビュー東京、発送までお待ちください。東京競馬第5レースメイクデビュー東京、2歳新馬、牝馬限定戦です。芝コース1600m、デビューを迎えました14頭によって行われます。青空が広がって好天、東京競馬場芝ダートともに量の発表です。向こう上面の枠入り、各馬実戦で初めての枠入りですが順調。最後に里のクレア収まりました。スタートしました。ばらついたスタートです。1番タイラント、カノンちゃんなど遅れています。まず好ダッシュは7番西野トレンディ、先手を取ってリードが1馬身、2番手に6番スペルキャスターです。半馬審査外8番ヒラトミッチ、4番手が3番モズメイメイです。前から5投目、12番ハリケーンリッジ、3コーナーへ向かいます。中段内に4番のトワイライトレディがつけて残り 1200m を通過。あとは並んで外13番ベニエ、さらには内には9番ジューンリリー、これから3コーナーです。
その後は2馬身下がりまして2番の白山ミューズ、第3コーナーをカーブ、残り 1000m を通過、当選ダリアがいて、外には14番サトノクレア、3、4コーナー中間に向かいます。後ろから3番手11番ミハルンルン、そして1番のタイラントが追走しまして3馬身差、最後方5番カノンちゃんです。3、4コーナー中間を通過、逃げています7番西野トレンディー、リードが2馬身あります。4コーナーへ向かいます。6番のスペルキャスターがわずかに2番手、残り 600m を通過、うちはモズメイメイ、第4コーナーをカーブ、直線コースに向かいました。外からは8番ヒラトミッチーも差を詰めて残り 400m 今通過します。前が広がってきました。頑張っています7番西野トレンディー、そして6番のスペルキャスター、さらには追い込んでくる3番モズメイメイ、今3番手か。外からは12番ハリケーンリッジ、追い込んでくる 200m を通過した。頑張っている西野トレンディー、さらにはスペルキャスターモズメイメイ、外は12番のハリケーンリッジですが、間から3番モズメイメイ、モズメイメイ出てゴール。2番手は内7番西野トレンディーか、外には12番ハリケーンリッジ、モズメイメイ人気に応えてデビュー勝ち。先行した内7番西野トレンディーと追い込んだ外12番ハリケーンリッジ、この2頭が2番手3番手争い。勝ち時計1分35秒7、上がり4ハロン45秒7、3ハロン33秒3です。3番モズメイメイ後位追走、最後は間から抜け出ました。リアルインパクトの3区、クリストフ・ルメール騎手、1馬身近く先着で2番手がやや内7番西野トレンディ優勢か、外は12番のハリケーンリッジ、間6番スペルキャスターは4番手の入線です。東京競馬5レース芝コース1600m の牝馬限定の2歳新馬戦、1着3番モズメイメイ、2着7番西野トレンディーと発表されました。3着が12番ハリケーンリッジ、4着は6番スペルキャスター、5着4番のトワイライトレディ、確定までお待ちください。3番7番12番最終オッズです。1番人気、4番人気、5番人気の順です。単勝3番 2.1 倍、枠連3号 10.8 倍、馬連3番7番 9.1 倍、馬単3番7番 12.2 倍、3連複3番7番12番 23.6 倍、3連単3番7番12番 66.6 倍です。はい、モズメイメイ人気に応えて勝利しました。東京5レースでした。確定までお待ちください。